バーで、英語オンリー X21 の反省会をしたいと思います。うん、はい、お願いします。さてと、うん、でも、うん、今までの英語オンリーの中で一番良かったと思う。本当？ミーはね。えってめっちゃ思った。ミーはね。嬉しいね。この二人初めてだよ。そう、初めてで。私も2回目。なんかね、ちょこちょこあるとこあったんだけど、うん、なんかいい感じ。でも伝わったんじゃないかなっていうのは。伝わった。よし。いっちゃんさ、いっちゃんすごいなんか、なんだろう。英語の単語を知らない単語、うん、知らない単語がいっぱいあって、うん、すごいカタカナみたいな、うん、なんだっけ、なんとかわーとか言ってわーもうなんか、うん、長文で言われてはいどうぞリピートって言われたら、うん、もう最初の方忘れちゃってうーわーって言われて言っちゃったみたいな、あれ可愛かったな、可愛かったよね。いーちゃんは中1だけど、うん、なんだろう、一生懸命英語を伝えようっていう意識がすごかった。あ、なんか意識の、なんか、なんか、いやいやあれがね、またね、可愛いね、母親心をね、最初、なんかね、母性本能が探られる。母さん違う。なんて言うんだっけ、母親の気分にさせてくれる感じ。うん、ことにするかな。みたいになるんだよね。特権だよ、年下の。そうだよ。だから最年少だからこう言っても許されるっていうのは、うん、ただ何でもできちゃう。分かってるのそれ。分かって許されるって。でも分かってたら怖くないけど。え、分かってる？何言っても許されるって分かる。分かってる。分かってるんだ。本当だ、いっちゃんが1歳生まれたてほやほやの
時から英語を勉強してたってね。そう、英語勉強してたらしいんだけど、でもサーヤ知らないからそういうこと。そういうこと。だから別に、うん、あの習ってるからって喋れるわけじゃないっていう。あ、でもそれわかるよ。わかるでしょ。今習ってた。嘘、本当。ええー。ちっちゃい頃から。ちっちゃい頃から。いつぐらいまで習ってたの英語？ね、うん、ちゃんとその習い事として習ってたのは、うん、中3。中2だっけ、中3まで習ってて、うん、ちょっと5歳ぐらいから小学校入る時ぐらい、6歳か、あ、9歳か、7歳か、7歳、7、8歳ぐらいの時から中3まで習ってた。えぇ、ー、なんかそのさ、冷たい風にでもそういう気持ちわかる、うん、ね、習ってるからって、うん、そう、そう、もうね、人は勘違いをしてる。そうでもさ、でもさ、その2人だからだけど、ゆりかちゃんが同じぐらいなら多分できてると思うよ。ゆりかちゃんゆりかちゃんできてると思うよ。そんなことないよ、同じぐらいだった。じゃあ多分習いすぎて、もういろんな単語が、ね、難しい単語が出てきて、混じっちゃったんだよ、ね、考えすぎるんですね。そうそうそう、頭に考えちゃう。そうですね、そうですよ、そうだね、そうだね、そうだね、ただの言い訳だよ。なんかね、今まですごかったと。だって変な単語出てこなかったかな。変な単語。なんかさ、マイマイとかノーズ常にさ、ギョーヤー、そういう単語が出てこなかったけ、その分いいかなって思った、うん、真面目な、なんかさらっとじゃないけど、うん、リラックスした感じ、うん、の VTR じゃったんじゃった。VTR やったんやないかなって思う、うん、あ、ありがとう、よかった、うん、え、なんかさ、裏話とかね、話だよな、そうだ、なんだ、ブライアンさんに変わったやん、うん、来てくれ、来てくれて、うん、どうやった、なんかやっぱラーメンのすすり方とかさ、うん、勉強になったこととか、あ、でもね、でもどっちもね、うん、上手なんだよ、すするのが、うん、本当に、うん、すするのは普通にうまかった、2人とも、2人とも、なんでで、ね、今回のライアンさんも、エイブランさんのうまかったって感じ、うんうん、なんだろうね、なんか違うのかな、なんだろうね、すすれる、すすれる、すすれない、すすれないよ、なんか、今回のラーメンって上に乗ってるものが大きくて、うん、多かったんだよね、野菜を、ね、ね、出してくるのが難しかったのがあったよね。結構難しかったね、うん、食べるのが結構こう持ち上げるのに結構時間がかかったっていうのがあった、重かったしね、重かった、スライダーさんに I cannot 掴むとか言って隣に言ってた、掴むね、全然わかんない、単語も意味不明だね、難しいよね、英語ってね、日本人だ、そう、日本人だ、その乗せてさ、乗せるやつって言ったらニンニク、そうそう、言ってもらってなかったの、食べる前に、だってうさみさんとかシッとか言ってたの、ニンニクじゃなくてガーリック、ガーリックってニンニク、ニンニク、ニンニク、ごめんごめん、最初はなんかね、あの、なんジンジャー、ジンジャー、生姜、うん、生姜だと思ってたんだけど、うんうん、まさかのガーリック、ニンニクだったっていう、そう、教えてくれなかったの、本当だった、すっごい辛かった、これ何ですかって聞いたら、一回食べてみなって言われて、そう、食べたら悪い大人だな、悪いよ、悪いよ、じゃあ、うん、ガーってなんだよね、うん、あ、ノーズツーンだ、 それでノーズツーン言ったんだ、ノーズツーン、そこで言われた、たぶんノーズツーンだろうな、言えばよかったの、でも喉の奥ツーンみたいな感じ、喉の奥ツーン、喉の奥ツーン、新しい言葉で言ったみたいな感じ、うん、すごかったね、なんだろう、舌がビリビリした、そう、電流走ったね、ちょっと、English please、 わーやだやだ、嘘、ここで振られると思わなかったな、舌がピリピリ、ターンはわかるんだよ、舌、ターン、ビリビリって何、ビリビリそれでいいじゃん、まあ正解わかんないからそれでいいじゃん、そうなの、そうそうそう、そうなの、今
してて難しかった、うんうん、だってね今回結構難しくてイングリッシュじゃないジャパニーズの時間がなかったジャパニーズ英語で、あ、英語じゃなくていいよ英語日本語の時間でなかったっていうのがちょっと難しかったでも入ったらかっこいい全部イングリッシュプリーズだもん本当に難しいそうなんだよね本当に英語なんですよ本当に英語なんですよ言うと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 もう辛いって英語喋れてあ、日本語喋れて日本人としてね、本当に辛いよね、うん、辛いやっぱり日本語喋りたい喋りたい美味しいのに伝わんないからなかなか伝えたいのにね伝わんないの、うん、日本語だと伝わりやすいことでも、うん、英語にするともっと難しくなってそうそうそう、ね、日本語ではある表現の仕方なのに、うん、英語のアメリカとかなんていう英語を使う国ではない表現の仕方なんかふわふわとかそれこそピリピリとかもなんかないよね、そうね、なかったよね、なかったよね、いくつかあったんだってロケの時もなんだろう、それは口の中に広がるとか、そうそうそう、そういうのはあんまないですもん、丁寧だね、丁寧な言い方ですもんね、うん、結構丁寧なんだね、え、日本語そうそう、日本はだってだから口に広がるとかいろいろそういうあるけど、うん、アメリカとかではないよ、あ、そうだ、丁寧だよ、うん、うん、なんかなんだろう、英語なんかオンリー英語を覚えちゃう、え今のは何語何語だ、時々こういうのがねちょっと作れちゃった時々ねこういうのあるんだよね、うん、あるね、あるねなんていう子忘れた、そう英語オンリー X21 のコーナーはやっぱリベンジしたいコーナーのコーナーじゃない、うんうん、なんかもっと勉強して行きたいなって思うよね、うんうんうん、思う、でもゆりか2回目で、うん、もっとすごかったです、うん、ありがとう、どうぞ、ありがとう、さあやは、うん、何笑ってんの、ね、もう頑張れ、うそ、え、でもさ頑張れっていうか頑張る、いい感じじゃなかった、いやいや言ったよ、ちゃんと英語いっぱい頑張ってた頑張りが伝わればいいかな、そうそうそう、うん、頑張ってたけど、あ、なんかね、思ったのがゆりかちゃんが正解に近づけたところをガッていく感じ最後、美味しいところを取るの奪う、奪う、で、自分が正解でしたみたいな感じになるよ、違う怖い、ちかちゃん怖い、まあ、奪うのもね、一つの能力だからね、奪ってないんだけどいいとこ取りね、いいとこ取りがいいと思うよ、ほんとに、じゃあこれからそして、うん、いちか、はい、どうでした、どうでしたっていうか、うんまあ、いっちゃんはね、中 1? 中1、うん、中1の割に、うん、結構すごいなと思った、100点だからね、え、本当に100点、そうだよ、そうだよ、100点だったんだって、何人中2人中とかじゃない、え、1人って言ってたじゃん、学年で、学年で、年でね、200人とかそんなにないですか、そんなにない、こうね、高知自体田舎だから人数そんな多くないかな、80人ぐらい、あ、でもすごいよね、80人、その中で1位だ、あ、違う、間違えた、え、言い過ぎた、間違えた、70人、え、そんな変わんないよあ、それ前後ね、うん、そういうの、うん、すごいね、でもあ、でも中1簡単だ、簡単、まあ、まずなんかさ、その英語の企画とか結構面白そう、でも本当に思うけど、うん、テストとか、うん、X21 とあとゴーリッチさんと、うん、あの後ろシティさんと宇佐美さん、宇佐美さんが天然だから宇佐美さんも結構なんかなんていうか、そのもし X21 とか、うん、もうみんなでテスト、うん、みたいなあったら宇佐美さんも絶対入ってほしいって思う、宇佐美さん英語できるから、うん、あ、そっか、宇佐美さんは、そうね、あ、そっか、でもヨシゴっていうのがね、天然いやいやいや、違う違う違う、負けてないから、うん、大丈夫、勝ってる、勝ってるね、いや、もう本当に、天然度で勝ってる、この前、この前、2ヶ月前
生していけたらいいね。ね、うん、そうだよね。